とりあえず、カバリングと金具は全部外してみました。こんな感じです。じゃあ今から、この部分ですね、ここを接合していきたいと思います。木工用ボンドを使います。はい、とりあえずこんな感じです。これが乾燥したらもう一回ですね、上から塗っていきたいと思います。接合が完了しました。で、次は、シェルの余分な穴をマスキングしていきたいと思います。マスキングして、最終的に、パテを使って埋めていきたいと思います。今回のパテはこちらの木工パテを使います。塗装が無事終了いたしました。今回は黄色で、色を塗ってみましたが、まあこんな感じです。ちょっとこうもう少し、このジョイント部分を丁寧にやればよかったんでしょうが、ドラム缶みたいでまあいいかなと思います。それではこれからですね、パーツを取り付けていよいよドラムヘッドをつけていきたいと思います。はい、これで全て完了いたしました。こんな感じですね。まあまさにドラム缶っていう感じですけど、もう言葉が出ません。こんなに長いタムは私も見たことがありません。ということで、次回は、このタムタムをスタジオに持ってって、思い切り、叩いてみたいと思います。